はい、皆さんこんにちは、スーパーネコパンチです。本日はですね、昨日の深夜にあったマルチプレイヤー COD モダンオフェア新作のマルチプレイヤーの、公開配信があったので、そちらのね最初の部分をまとめていきたいと思います。本当にねめちゃくちゃ面白い情報がたくさんあったので、まあね分かりやすくまとめていけたらなと思います。今回はねまず一部となってて、そうですね開発者が今回変更になった点とか要点をね話していますので、そちらをできれば伝えていけたらなと思います。ちなみに今流しているこのトレーラーに関しては、公式の方のねリンクを URL 貼っときますんで、詳細欄の方を見ていってください。で、後でねもう一本出す予定なのが、プレイ動画ですね。CS 機と PC の有名配信者を集めて、対戦させていたので、すごい面白い内容だったので、そちらもねまとめていきたいと思います。中でもねすごい、注目なのが、ドクターディスリスペクトとかね、あとシュラウドですね。有名配信者のシュラウドさんと、確かね元 COD の世界チャンピオンの人ですね、パッド最強と、PC のマウス最強が対決する動画とかもありますので、ぜひ楽しみにしていてください。それでは行ってみよう。予約すると、9月12日からね PS4 で、アーリーアクセスベータがプレイできるみたいです。はい、めちゃくちゃハイテンションで、今回の配信始まっていきました。特に左のおっさんめちゃくちゃテンション高かったです。で、今回ね一番最初に気づいたのが、もちろんこのうるさいおじさんもそうなんだけど、やっぱりこのヘッドセットですね。右の方と左の方ヘッドセット同じなんですけども、かけ方が違います。これね、髪の毛がある人はどうやら一本派にしてて、ね、で、髪の毛がない方はこう分けてね、このね、座りが良くなるみたいですね。で、この仮説をね、確定できる、もう一つの画像をお見せします。それがこちらだ。はい、右の方、見ましたか？右の方も分けてますね。やっぱりね、髪の毛ある人、そしてハゲてる人、両方に対応するヘッドセットかと思われます。このヘッドセットによって世界は2つに分かれてしまったと言っても過言ではないでしょう。はい、冗談を置いといて、こちらね開発者の方ですね、フレッシュだけど、ちょっと親しいっていう、新鮮だけど同時にちょっと懐かしいっていうね、そういったスタイルのゲームにしていると。なのでまあ完全に新しいものを作ってしまったら懐かしさはない。でも、懐かしいものをそのままね作ったらリマスターになってしまう。なのでその中間ということかと思われます。本当にね、期待値が高いゲームなのですごい大変だったと言っています。今回ねリアルなミリタリーシューターを作ったんだけど、同時に面白いゲーム、スライドして射撃もできるし速いペースもキープしつつ、まあ、だから中間地点を取ったという感じかと思われます。まあスプリント一つね、走ること一つでも無限に走らせるのか、それともクールダウンにするのか、まあいろいろね、本当にたくさんの、討論を行って作ったと言っています。特にここで触れてたのがマップデザインですね。この左の方はもうプレイしたことがあるらしくて、その素晴らしかったのが、その近接での戦いもあれば、スナイパーやりたかったらそういったロングレンジのねスナイパー戦とかもできるっていうね、すごい面白いマップになっていると言っています。まあ、今回のね、マップでは、いろんなプレイスタイルをサポートするために、ちょっとマップデザインを変えてみたと言っていますね。最近のゲームでは、まあ、ゲームタイトルとかではアリーナシューターみたいな、要はいわゆる左右対称型の、まあ、3レーン構造のマップが多かったと。なのでね、リアルな環境をこの左右対称のレイアウトに入れるっていうのはすごいなんか現実味がなかったと。今回はどっちかというと、まあ自由に建物が建っていて、で強ポチっていうやつがあるみたいですね。でここで話してたのがね、あの実際の軍事行動っていうんですかね、兵士とかもやっぱりそういうキープ重要拠点っていうんですかね、重要なその廊下とか通路とかをやっぱ制圧することが大事だと。なのでそれをやっぱりベースコンセプトとして作っていると。なのでどっちかというと競技性というよりも、まあリアリズムを撮ったっていう感じになると思います。すごい面白いですね。でマップタイプもねいろいろあって、サイズだけで言うと2対2のマップから、今日ね本日配信する予定である20対20の、超巨大マップとかもありますんで、本当にねいろんなプレイスタイルがここで発生するだろうと言っていました。もちろんねいろんなねプレイスタイル、プレイできる方法、まあ、ナイトビジョンを使った野戦モードとかもあるし、
ここでは話してなかったんだけど、100人対戦かな、50対50のモードとかも用意されてるみたいですね。いや本当にね、めちゃくちゃなゲーム内容になってます。はい、ということでそろそろゲームプレイに移っていきましょう。こちらで言ってるのがコーリションとアリージャンスというあのファクションがあるんですね。で左側のコーリションに関してはこれらのオペレーターがいると。すごいね、キャラめっちゃ立ってない？なんかごめん僕だけかもしれないけど CG っぽいっすね。ちょっと絶対意識してるような気がするんだけど、ねアリージャンスの全員ですね。かっこいいですね、やばいな、強そう。でおクルーガーっていうのを見ましたね。今なんか被ってますけれども、でこちらでね話しているのがピクテンシステムはもう使わないと。簡単にして、まあ、ここで見れるようにパークは3つまでつけれるのかな。そしてリーサルとタクティカルのみですね。で、プライマリー武器とセカンダリー武器、そして、どっちかというと武器のカスタマイズに重点を置いているようです。セカンダリーガンスミスに行きます。マズルが変えれますね。はい、何種類もあります。垂直のリコイルコントロール、今サウンドサプレッション、静音化っていうのもプラスプラスプラスってなんかレベルがあるみたいですね。あと今弾速っていう項目もあったな。いろいろありますね。スタッツ部分では、命中率、ダメージ、射程、ファイアレートですね、連射速度、そしてモビリティ、機動性と、あとコントロール、これなんですかね、コントロールっていうのもあります。リコイルのことかな。はい、おすごいね、サイトの種類やばくないですかこれ。上にねプロスとコンスって書いてるんだけど、これ要はポジティブなプラスな点とマイナスな点ですね、全部書いてます。面白いこれ。なんかここで話してるのが、AK74U のキャリバーを変えたり、弾の種類変えたりできるのか。ロングバレルつけて、ロングレンジでも使えるような AKAK74U とか作れると言っています。この女性の方のね好きなビルドは何ですかって聞いたら、AK が好きだと言っていますね。 AR プレイヤーの方みたいです。ちょっとピストルを見せてくれと、ピストルを見ていますね。はい、ただただかっこいいですはい。やばいな、すごいリアルだね。でここでね話してるのがなんか銃自体にパークがつけられるみたいですね。パーク見ていきましょう。スレイトオブハンド、リロードが速くなるんですね。で次に FMJ ブレッド、弾の、貫通力が上がる。スタンストレーニング、クラッシュとプローン、要はしゃがみと伏せの時のリコイルコントロールが良くなる。ヘッドショットの XP が上がる。なるほど、エクスペリエンスポイント、経験値が上がるってことね。バーストファイヤーっていうモードが増える。フランジブルウンディング、なんか外傷、その怪我するエフェクトが入るみたいです。ファーストメディ、近接が速くなる。バーストファイヤー ×3、強化型バーストファイヤー特有と、連射速度が速くなる。プレゼンスオフマインド、無限に息止めができるって書いてますね。なるほど。左上にねイクイップド5分の5って書いてるから、多分、このねパークとアタッチメントの中から5つ選ぶっていう感じになるのかな。多分そんな感じだと思われます。はい、でここで見えるのがね、アタッチメントですね。マズル、バレル、アンダーバレル、マガジン、レアグリップ、ストック、オプティック、レーザー、8種類変えれるの、やばくないですか。プラスパーク、すごいですね。武器のカスタマイズがすごいことになっております。ぜひ自分だけのねカスタマイズを見つけてくれということです。はい、次ねリーサル見ていきますね。まあフラッググレネード、セメテックス、モロトブ、クレイモア、ここら辺はまあよく知ってるやつですね。スローイング、投げナイフ、 C4 ですよね、これも爆破できるやつ。そしてここでテレミットですね。日本語だとテレミットグレネードでいいのかな。なんか小型タンクとかに投げつけると、まあナイフみたいに投げつけるとくっついて、そこから中の方にそう誘拐していく感じで、すごい有効だと言っていました。まあ冗談でぜひヘリコプターにも投げてみてくれと言っていましたね。はい、それでは次、タクティカル見ていきましょう。まあいつものやつですね。スティームとかデコイグレネードとかあるんだ。ここで話しているのがスナップショットグレネードって言って、なんか撮影するようなグレネードみたいです。投げると羽が出て、
ブルブルンってちょっと飛んで、なんかスナップショット、要は写真を撮るんですね。なのでこう投げると壁裏のね敵とかの写真を撮って、兵士が見えるようになるんですね。これ面白いですね。なのでカバーの後ろにね敵がいるかどうか確認できるみたいなものになってるみたいです。まあ、熱源写真、熱源撮影っていうのができるみたいです。ハートビートセンサーもありますね。心拍センサーですね。ガスグレネード、まあいろいろあります。デコイグレネード、これも見せてほしいけど、あ、見せてくれないのか。はい、そんな感じですね。次、パークの方を見ていきます。ダブルタイム、どうやらねこれパークアートで一つ一つ見ていくんだけど、今回のモダンオフェアではどうやらダッシュのスプリント、まあ要はダッシュのメカニズムが変わってるみたいなんですね。基本的にダッシュ自体は無限にダッシュできるんだけど、いわゆるタクティカルスプリント、タクティカルダッシュっていうのかな、日本語だとスプリントでもいいのかな。要はそのスーパーダッシュみたいなのができるみたいですね。それが短時間できると言っています。で、要はいわゆるカバーからカバーに出るときで、もう戦う意図はなくても本気で走る、モードがあるみたいですね。それに関しては左スティックを2回クリックすることで、発動するみたい。で、ちょっとね、もう1回ダブルタイムのパークから見ていきましょう。はい、まずダブルタイムですね。スーパースプリント、いわゆるタクティカルスプリントの時間を3倍にして、キルでそのスーパースプリントをリセットします。EOD、爆発物からのダメージを軽減、スカベンジャーですね。弾を死んだ敵から拾う。トラッカー、敵が足跡と、死亡マーカーを出す、しゃがみの移動速度が 30% アップ、チューンアップ、フィールドアップグレードが 50% 速くなるのかな。ゴーストですね、これいつものやつ、 UAV とかレーダードローンとかハートビートセンサー、そしてハイアラート、そこら辺から、見えなくなる。キルストリークが、1個早く、ゲットできるようになる。このライフでゲットしたキルストリークが次他のキルストリークのクレジットになる、キルクレジットになると言っています。これちょっとわからないね。はい、でオーバーキル、プライマリー2本持ちですね。これはいつも通りのね。そして、最後にリストックと、リストックは、イクイプメントを30秒で、リチャージすることができると言っています。はい、それでは次3番目のパーク見ていきましょう。コールドブラッドですね。まあ、AI 射撃やサーマルオプティックから、見えなくなると。あ、スナップショットグレネードからも、見えなくなるみたいです。バトルハードン、敵のフラッシュ、スタンや EMP のエフェクトが弱くなると。アンプド、武器のスワップやロケットランチャーのリロードスピードが速くなる。はい、でハイアラート、視界外の敵があなたを見つけた時に視界がねちょっと光るみたいですね。面白いねこれ、強そうだな。シャープネル、リーサルが1つ多い状態で、リスポーンできる。そしてバカダメージが敵の再生速度を遅くする。スポッター、敵のイクプメント、フィールドアップグレード、キルストリークなどを、壁越しに見ることができる。 ADS した状態でマークするとチームにも見えるようになる。すごいですね。はい、そして最後にキルストリークですね。キルストリークが返ってきた。 UAB4 キルで UAB ですね。ケアパッケージも4キル、クラスターストライク5キル。まあここではねバーッと流してったんだけど、タンクとかも呼べるみたいですね。そして今回ねフォーカスしていくのはこのジャガーノートですね。15キルのストリークになってます。こうやってねスモーク投げると、パッケージが落ちてきて、これを装備するとフルアーマーのねジャガーノートになりますと。なんかね音楽があのジャガーノートのヘッドホンから外にも聞こえるようになってるみたいなと言っていました。すごいね。でここで他にね特に紹介してたのが、タンクですね。インファントリーアサルトビークルかな、 IAB って呼んでるみたいなんですけど、こちらですね。7キルゲットできるタンクです。これも空から落ちてくるのかな。落ちてきましたね。はい、でちなみにこれは2人乗りらしいです。どうやら1人は上で50キャリバーのマシンガン撃てて、1人は主砲と運転っていう感じですかね。小さいマップだと大型タンクではなくて小型タンクに変わるみたいです。いやめちゃくちゃ楽しそうやなこれ絶対面白いですよ。いやーなんかでも COD って感じじゃないよね。なんか BF っぽい。なんかこのこと言ったら誰かに怒られそうなんだけど、うん、その気がしますね。はい、でここでね実際のゲームプレイに、行きます。
まああとはね、今回はもう15分以上の動画になっちゃったんで、ここら辺で切ろうと思うんですけれども、他に話してたのが、今回このステージですね、このステージっていうか、このマップがすごい綺麗でリアルに見える理由は、どうやら全て実際にあるものをテクスチャーをスキャンして作ったらしいんです。例えば壊れた車、そのね、燃えて壊れた車とかを見つけたら、それを写真に撮って、写真からまあテクスチャーを撮って実際の車みたいに作って、なのでこういうね、壁とか地面とかも全部ね、リアルに本当に存在する素材から、スキャンして作ったと言っていました。だからすごい、プロセスが変わったみたいなんですね。その一個一個のパーツを作るんじゃなくて、実際の写真から、こういうマップをデザインするパーツを作っていくみたいな感じのことを言っていました。ちょっと僕はね、ゲーム開発者ではないのでわからないんですけれども、だいぶね、確かに雰囲気は変わってましたね。本当にリアルな感じですよね。で、まあプレイしてる様子を見ても、なんかリコイル強いなみたいな感じがしたんですけども、まあ気のせいかもしれないんだけどね。で、そのマップもね、なんか強ポジありそうだなっていう気はしましたね。本当に今までの3レーンっていう感じじゃないみたいな気がしました。自由なマップって感じですかね。まあ僕は素人の印象なんで、それが正しいかどうかわからないけどね、非常に楽しそうでした。ぜひすぐにやりたいです。はい、ということで今回はね、こんな感じで終わろうと思うんですけども、この後ね、いろいろまた話してましたね。こちらで紹介してるね、ナイトビジョンを、特典としてついてくる、そのスペシャルエディションの、モダンオフェアですね。名前もダークエディションですね。本当にね、わけがわからないですね。実際に機能するナイトビジョンゴーグルがついてきて、なおかつゲーム内のアイテムも、スキンかな、3つゲットできてみたいな感じですね。すごいですね。はい、絶対にこれ国内で使ったら、そのままつけて外出したらおまわりさんに捕まる気がします。はい、どういったところで使うんでしょうか。はい、ということで今回の動画はここで終わるんですけども、次回の動画のね、今夜の動画の、内容としてはこんな感じ。あ、今ね、映ってるドクターディスリスペクトさんですね。これ有名な方ですね。あとシュラードさんとかも来ています。そして元 COD の、世界チャンピオンかな、もう来ているみたいですね。まあ、多数のね、その有名人を集めて6対6のマルチプレイヤー、そして野戦モードっていうのもやるみたいです。ナイトバージョンって言ってますね。で、その後10対10のモード、そして最後に20対20、これはやばいです。20対20。そして最後にね、イベントの締めとして、2対2のトーナメントをやっていきます。これはね、本当に熱いのが、そのマウス、 PC のマウスの人と、CS 機のパッドの人で対戦もするので、非常に、見応えのある内容になっていますので、ぜひ皆さん期待していてください。結構ね、4時間ぐらいの配信だったんで、ちょっとね、簡単にまとめるの大変だったんだけど、長すぎても、勘弁してくれ。じゃあまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。